私の息子は赤ちゃん時代が終わって間もないようやく会話ができるようになった頃に地球の一日というものは朝が来て昼が来て夜が来て終わるそしてまた次の朝が来ることを発見しましたあの日地球の一日を発見した我が子の隣にいた時私もまた繰り返すうちに慣れきっていた朝昼夜のサイクルを一緒に再発見させてもらいました あんな風な自然への感動を今では息子はすっかり忘れて学校生活や友達や遊びに夢中になっています親に特権があるとすればこのような子供が忘れ去っていく思い出を覚えていられることでしょう最後に私と共に育児をして私よりも細やかに子どもの生活を支えてくれている夫に心から感謝したいです